飛行機に絵の具のような液体をかけているのを見たことがありますか？しかし、これは機体を洗浄する作業ではありません。一年中寒い地域や冬の季節には、飛行機の翼などの外部に氷が付着することがあります。飛行中に氷の破片が落ちてエンジンに吸い込まれると、機体に深刻なトラブルを引き起こす可能性があります。この加熱されたオレンジ色の液体は、エチレングリコールと水を混ぜて加熱したもので、機体の雪や氷を取り除くために使用されます。そして、氷を取り除いた後には緑色の液体をかけます。これは100エチレングリコールで、氷が再び形成されるのを防ぐためのコーティング作業です。これは飛行機の洗浄ではなく、冬の乗客の安全を守るために不可欠な作業なのです。